それでは今日も元気に見て強くなるソフトテニス塾を始めていきましょう。トレーナーのマックスとコーチのウチとクロスティの中地とゴリホンです。よろしくお願いします。今日のテーマはガシャリを直す熱い麺の作り方。僕もずっと取り組んできたことなんですけど、コメント欄にね質問がありまして、顧問の先生から麺がこう薄くなってしまう、かぶってしまうっていうんですかね、それを直すためにの練習方法を教えてくださいということで、以前にもですね何種類かウッチーが紹介してくれてるんですけど、過去の動画で言うと例えば袋をねここにかぶせて素振りをしたりだったりとか、ネットをねこうパチン叩いたりとか、それも熱い麺を作るのに役立つ練習なんで、ぜひやってみてほしいんですけど、今回また別の切り口でうちが教えてくれますので、昔のやつも見てるんだけどまだ治ってませんっていう方はですね、ぜひ今回の動画参考にしてもらってやってもらえればなと思います。ぜひ動画の方最後までご覧ください。早速やっていく前に一つだけお知らせがあります。今僕たちが着ています、見て強の最新 T シャツが発売されることになりました。ありがとうございます。ありがとうございます。まず僕が着ている T シャツなんですけど、これは最新ではなくてですね、過去に一度販売したことがあって、 M ベースさんっていう福岡のテニスショップさんとコラボした T シャツになります。こちらね、見てもらったらこれデザインがかっこよくてですね、すぐ売り切れちゃったんですね、ずっと在庫切れになってて、やっと半年ぶりぐらい入荷したので、欲しかった待ってたっていう人はぜひ番組下からなんか注文してください。オリホンとウッチが今着ているのがマークスの最新の T シャツになりまして、今回はブラケットを真ん中にでっかくプリントして横にマークスっていう感じで入ってる、テニスをねやってる人だったらすごくかっこかわいいデザインになってまして、色は人気の白と黒の2色で展開します。今ならねまだ在庫あると思いますので、番組下概要欄からこちらも欲しい方は注文してみてください。それでは早速やっていきましょう。どうぞ。はい、うちです。それでは熱い麺の作り方についてお伝えしていきたいと思います。そもそも熱い麺とは何かというところから説明させてもらえればと思うんですが、熱い麺っていうのはイコールフラットっていうイメージですね。フラットっていうのはボールに対して麺の角度が90度で当たることなんですが、この麺の角度が90度の状態ではなく、こうなってしまったり上向きになってしまったりっていうずれることがあるんですが、これだとドライブがかかりすぎてしまってコントロールがうまくいかなかったり、こうなってしまうとスライスがかかってしまってボールがうまく下に落ちなかったり、上にボールが抜けていってしまったりっていうところがあるので、まずはしっかりまっすぐ当てる、フラットに当てる、厚い面で当てる、コントロールが良くなりますので、まずこの厚い面で当てるっていうのが重要になります。なので今回はですね、この厚い面っていうところでやっていきたいと思うんですが、そもそもですね、なんで打てていくと面が薄くなっていくのかっていう理由についてなんですが、まず一つはグリップの持ち方です。基本的なウエスタングリップっていうのは手のひらで当たる感覚でそのまま握っているので、手のひらで当てれるんだってなれば、同じように面もフラットで当たっているので面が厚い状態で当てれるんですが、このグリップが少しずつずれていくことで面が薄くなってしまうっていうのがあります。なのでまずグリップ自分はどうなってるのかなっていうのを確認するっていうのも一つ重要かなと思います。次2つ目なんですが、2つ目はラケットのスイングが自分であまりコントロールできてないっていうところがあります。やっぱりスイングの中でフラット厚い面で当てるっていうのはすごく重要なんですが、ラケットの動いている中で当てていくとどうしても面がずれて下になってしまったり、力ない子だったらこうやって上向いてしまったりっていうのがあるので、ラケットを大きく振った遠心力で自分のコントロールが失われてしまうっていう2つの理由が結構大きいです。なので今回はですね、ここをちょっと直していきたいんですが、1つ目のグリップに関してはちょっとすいません、他のところでもですね、グリップの矯正方法等はお伝えしているので、そちらちょっと見ていただいて、次2つ目のラケットを大きく動かした中で綺麗に当てるっていうところにフォーカスをしていきたいと思います。まずやっていく練習一つ目はですね、当たったところでラケットをポンと止めましょう。これをなんでやるのかというと、ポン止めるっていうことは自分の面がまずフラットに当たっているんだっていう確認になるというのと、ラケットを大きく振って止めようとしてもあーって流れてしまうんですよね。よいしょってやっても止まんなくて流れてしまうので、自分の制御できる力を感覚で覚えることができるようになります。やっぱりボールを飛ばしたい、早く打ちたいとなると大きく行って全力で振るんですが、これがコントロールできないと良くないので、まずは自分が止めれる範囲、ゆっくりなラケット動作の中でフラットに行っていくっていうところで、まずこの練習をやっていきたいと思います。では
やっていきましょう。はい、それでは2人1組になってやる練習メニューになるんですが、相手がまあまあ近いところからボールをワンバウンドで出してもらって、それを打ったところで止めて相手の胸にしっかりコントロールをするっていう練習になります。なぜ胸なのかっていうと、相手がキャッチしやすいっていうのもありますし、自分の面がどう向いているのかによってコントロールが変わってくるので、前になってしまうと左にいて胸じゃないし、スライスになってしまっても高く行きすぎる、これだと低すぎるので、少しの山なり高すぎないで、相手の頭の高さから胸に落ちるぐらいの弾道で打てるようにちょっとやっていきましょう。ではやっていきます。お願いします。はい、めちゃくちゃピンポイント。おー、うまい。はい、このような練習になるんですが、やっている中でですね、ボールにドライブ回転がかかってしまっている人、これはダメですね。なんでかというと、当たったら止まるので、面がまっすぐだとドライブ回転でかかんないんです。ドライブ回転がかかる理由としては、面がこのように少しかぶさった状態で当たっている、もしくは当たった後にスイングをしているとドライブ回転がかかっているので、ボールとかにちょっと×印とか書くと回転が見やすいので、それを見ていただいて、回転がかかってるかかかってないかっていうのを見てやるようにしてみてください。はい、では次に2つ目の練習メニューを紹介していきます。2つ目はですね、今のができるようになってきたら、ちょっとこれをですね、小さいままだとやっぱりボールに威力は出ないので、ちょっと大きいスイングの状態で綺麗に当てるっていう練習をやっていきます。はい、でそのためにはですね、このちょっと大きいボールを使っていくんですが、まあ、単純にこれを打っていきたいと思います。これを打つと何がいいのかというと、大きいボールになるので、ボールを押しつぶすっていう感覚が手に伝わりやすいので、面がこうなってしまったり上向いてしまうと、ボールが飛んでく軌道がヒュンって落ちたりとか、シュッとすごい曲がっていったりとか、ボールも変化しやすいので回転がすごく分かりやすいです。なのでボールにまだドライブ回転をかけないで、ポンとフラットでまっすぐ当てていく、ドライブがかかってしまうんじゃなくて、まずはフラットでボールを潰すっていう感覚のために、ちょっとこの練習をですねやっていきたいと思います。で次はですね、これで出してもいいですし、遠くから投げてもらったのを打ち返す、でこれで相手の胸にコントロールするっていうのも面白いかなと思うので、今回は2人1組でやっていきたいと思います。やっていきましょう。いきます。はい、飛んでないボールが、はい、いくよ。うぅナックル、はい、ナックル、よいしょ、はい、このボール、そう、そのボールね、あの曲がってるやつ、このボールむずい変化するコーディネーション、いや、そこにコーディネーションいいね、当ててきたらどんどんちょっと距離出してみましょう。うまい。お、はい、
じゃないか。はい、コントロール難しいな。曲がる。意外と伸びてる。ドライブカーブをしてドライブカーブで無回転、無回転ボール、無回転ボールで。はい、今のような練習になります。今の練習をですね、見ていただいたらお分かりの通り、まっすぐで当ててコントロールしようとするとみんなですね、フィニッシュがここまで絶対行ってないんです。フィニッシュが絶対に前にこう残ってたんですよ。もうコントロールしようっていう感じで。なのでラケットをフラットのまま押し出すっていうのはこういうことなので、これで押し出す感覚、ボールを潰す感覚、まっすぐ当たる感覚っていうのを養うことができるので、ぜひですねこの練習やってみてください。ダメな例はですね、多分ドライブかかってしまって下になったりだとか、スライスでめっちゃ曲がったりだとかっていうのは、もうボールを見るとすぐ分かるので、しっかりまっすぐ飛ばしてっていう、これだけで伝えることは十分かなと思いますので、こういう練習をぜひやってみてください。以上です。はい、神宮寺ありがとうございました。ありがとうございました。まあ、今回はね、この面を残すっていうね、はい、練習をやりました。最初は近い距離で、はい、ソフトテニスのボールをポンと混ぜて相手の胸にコントロールするってね、はい、練習やったんですけど、結構あれも意外と難しくてですね、構えてるところに来るんですよね。こう手の置いてるところにそのまま来るんですけど、ちょっとずれるんですよ、うん、こっち行ったりこっち行ったりこっち行ったりこっち取れるところに来るんだけどっていう感じになったりするんで、ちゃんと面が綺麗になってるとほぼうちみたいにずれないで打てると思います。で最後のあのキーボールは僕もちょっと初めてやったんですけど、あれいいですね。打感が、打感が伝わる、バチンバチン来るんで、はい、本当に熱く当たってるっていう感じが分かりやすい、うん、ガシャったら絶対多分、あ、もう全然違います、飛ばないじゃないですか、はい、多分下にしか行かないし、はい、変な回転かかっちゃったりするんで、ボールの飛んでく軌道もなんか違うんで分かると思います。違いますよね、はい、2人やってみてどうでした。僕結構薄くなるんで、はい、でかいボールでやった時わりかしうまく当たってないなっていう感覚はあのボールだと掴みやすかった。なるほどなるほど、うん、当たってる時はちょっと重くのしかかるというか、うんうん、でも当たってない時とか飛ばなかったなっていう時は、まあ、そんなに重く来なかったので、うんうんうん、あ、当たってないなっていうのは、うん、すぐ感じれました。いいですね。中ちゃんどうでしょう。やっぱ薄くなっちゃうとここら辺にボール飛んできますよね。薄くなってるなと思ったらここら辺飛んできて、うん、ちゃんと厚く当たってる時はこの辺に来て、うんうんうん、やっぱ分かりやすかった。手前でこう失速するっていうかね、うんうん、意外とこうなんだろうな、こうテニス選手ってテニスボールばっか打つ練習しすぎだなって最近思って、うんうん、なんか意外と違う道具使った方が違う感覚を得やすいじゃん、はい、で違う感覚を得た上でもう一回テニスボール打ってみたら成長スピードが早まるんですよ、うん、ずっと同じボールを打って、うん、分かんないな、どうやったら厚く当たるんだろうってやってるも、うん、違うボール打たされて、うん、あ、こんな感じか、うん、でまたすぐ打った方が感覚の修正が早くなるのかなと思うんで、野球とかって、うん、結構いろんなボール打つじゃないですか、うん、バドミントン の、うん、あのシャトルを打つ練習とか、はい、ミートするためにやったりとか、あの野球コーナーに行くといろんなボール打ってるんです。こんなちっちゃいプラスチックのなんか穴開いてるボールとか、そ う、 そういうなんかいろんなボールがあって、うん、面白いなと思うんですけど、うん、テニスってあんまないですね。ソフトテニスだったらもうソフトテニスのボールでしか基本的に練習しないんで、なんかね違うボールで打つっていうのはぜひ見て強みてる皆さんもねやってみてほしいなと思いますので、ぜひですねやってみてください。はい、最後まで見てくれた塾生の皆さんありがとうございました。ありがとうございました。見て強くなるソフトテニス塾では、ソフトテニスが上手くなるための最新情報をまとめて発信していますので、まだチャンネル登録をしてなかったという方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。それから今回の動画すごく参考になった、また見てみたいと思った方はいいねボタンもよろしくお願いします。皆さんの普段の悩みやリクエストはコメント欄の方でお待ちしておりますので、どんどんみんなコメントしてみてください。それでは皆さん、また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ、はい。